ってみましょう。煙がそうかな。うわ、すげー出てるけど、あれ何？吐きやすい。すごいんだけど、向こうの轟音が。すごい勢いで。噴煙が、飛行機かと思うよ。おはようございます。ベンチあるね。鷹山火口展望所。うわ、すげえな。いやー、3合目ですね。 1.3 キロ、標高1410。あ、開けた。いいね。この下の駐車場から登ってきたのかな。4合目 100m。 小屋が見えてきた。休憩所か。こんにちは。コストピークなんですか、高潮以外では。9合目 1670m、 頂上まで 200m。 この辺が頂上かな。獅子湖岳、獅子湖岳までは行きたいな。おお、あれが新萌えか。す
素晴らしい立ち。おお。方面に歩き始めました。 2.9 キロ血が絶壁で怖いけど、ちょっと稜線は風が強い。新萌岳噴火警戒レベル1、活火山であることを留意。令和4年8月19日現在、新萌岳火口から1キロの範囲に警戒区域を設定した。立ち入りを禁止。シシコ岳までは行けるみたいな感じです。チャリに足を取られた感じで歩きに行く。滑る。本当ならずっと抜けて高千穂まで行けるんだよね。この辺は気持ちいいな。なんかなんだろう、ポツポツとピンクの花がこの辺は咲いてますね。突然ここだけ荒れてるな。ここまで6キロです。開けた。と思ったら急に険しくなった。
構頂上着いた。シシコ岳1429。こっちは1428ってなってるけど。ここで道は封鎖されてますね、やっぱり。重装はできないみたいですね。ここまで行けると楽しいけどね。すごいな、でもこれ。じゃあまた唐国に戻りましょう。こっちから登る唐国岳の方がワクワクするな。あれ桜島かな、錦江湾かな。霞んでるな。まあでも頂上です。すごい。濡れてるからこう。九州自然歩道なんですね。正直こっちの道は登りに使いたくないやつですね。厳しいぞこれ。石回り2キロ、エビの高原 2.5 キロ。くるっと行きましょう。
霧島神宮行ってみたいな。じゃあ避難小屋があります。この辺で道が分かんないや。帰ろう。分かりやすいテープがあったわ。石が積んである。独特な道だな。見えてきましたね。おお、素晴らしい。高千穂峰の山頂に立つ日本神話の宝庫。見たいなこれ。降りれば行けるかな。綺麗。休憩所がありましたと。海老の焦げまで 4.5 キロ。行きましょう。今日は19キロ。エコミュージアムセンターだな。